あぬちゃん、金子でございます。ということで、今日なんですけども、なんとですね、とんでもない人が僕のスタジオに来てくれます。この方はこのタレントさんとかではないんですけども、すごい魚を持ってきてくださいます。ここにちょっとお呼びしていきたいと思います。すいません、お願いします。あ、もう始まってるんですか？急に始まるんですよ。そうなんですね。そうなんですよ。はい、すいません。東京海洋大学、そして株式会社さかなドリームの兼任しております森田と申します。ありがとうございます、森田おさ願いします。ん。ようこそ。もうガチガチに緊張しております。私。こちらこそ。はい。さかなクンさんのご紹介に預かりまして、今日新種のお魚を持ってきてくださったということで、はい、まず新種のお魚とは何かとお聞きしたいんですけど。はい。まあもちろん気まぐれクックさんをご存知かと思うんですけど、カイワリっていう魚が大好きです。はい、よかったです。アジの仲間のお魚なんですけども、なんかすごく味が良くて、まあ、それこそお魚すごいお好きな方とか漁師さんとかが一番美味しいアジにもこう名前が上がってくるようなそういう美味しい魚である一方で、まあ、なかなか市場にそんなに出回ることがないってことで価値がいまいちつきづらい魚でもある。でそういう魚を、まあ、養殖して価値を高めたいなと思ったのが一つなんですけども、その魚を片親にして、まあ、皆さんよくご存知のマアジっていう魚ですね。それを掛け合わせることによって、まあ、買いやすさと美味しさを兼ね備えた魚を作ってみようと思ったのがきっかけです。すごすぎる。カイワリっていうお魚とマアジのハイブリッドのお魚をなんと作ってしまったんですよね。はい。すげえよ。僕もニュースで拝見しまして、食べたいなって思ってましたらこういうお話いただきまして、もうぜひぜひうちのチャンネルでも取り上げさせてくださいといったところ、快く OK してくださったということで、はい、早速見せていただいてもよろしいでしょうか。はい。うわー、この中に入ってるんですね。はい、今日歩いて持ってきたんで。歩いて持ってきたんですか？久しぶりに汗かきましたけど。どうなんだろう、ボケなのかな、どっちだろう、わからんだ、絶妙にわからんだ。おー、すげえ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 、こんな感じです。あ、じゃあもう出しちゃいます。はい、もうまな板の上に。はい。うわー、すげえ。何この魚。まあそうですよね、何この魚なんですよ。はあ、これがはい。カイワリとマアジのハイブリッド。なんかちょっと違う、対抗がこっちの方があるか。そうですね。まあ大きさがちょっと違うんですが、寿司屋仕様、鮮魚店仕様、はい。全然カイワリじゃないです。まあでもアジでもないですよね。マジでもない。もっとカイワリによるのかなって思ってました。でもなんか一緒っすね、見た目は。なんかそんなあんま変わらない。何が違うんですかこれ？これ揚げてるご飯の種類が違うんですよ。ご飯がね、違うんですか。魚の餌って魚粉とか魚の油とかっていうのが材料に入ってるんですけども、そういうのを少し成分が違うものを使っていて、でそういった違うご飯を揚げた時に味わいがどう変わるのかっていうのをちょっと試験してみたところですね、予想外にちょっと違う結果が出てきたので、今回ぜひそれも比べてみていただきたいなと思って2つ、わかりました。はい、ご用意しました。ちなみにこれはなんて呼べばいいんですか？僕らはこの魚のことを。実はですね、会社の中でどういう名前にしようかっていうのもけんけんがくがくの議論がなされてですね、ついに決まったんですが、今回これで初出しになるんですけど、気まぐれクック初出しではい、メディアにもまだ出てないですか？出てないはずです。すげえ。じゃあこちらのカイワリとマアジのハイブリッドの魚、お名前をお願いします。はい、こちら夢アジと命名させていただきました。夢アジ。はい。夢のようなアジということですか？そうですね、夢のような魚を届けたいというですね、さかなドリームっていう会社の名前にもなぞらえて、まあこれ第1号の魚なんで、やっぱり夢を入れたいねっていうことで。素晴らしいネーミングセンスですね。そうですかね。夢アジ、めちゃくちゃいいですね。でもまだそんなにいろんなところに供給はまた少しずつ試験販売をしていこうかなという状況です。5年後10年後の未来ではこの夢アジがスーパーとかお魚屋さんで並ぶ未来があるんですかね？はい、いやもちろんもうそこを目指して頑張っておりますし、年々生産量を増やしていく予定でおりますので、まあ、いずれは遅かれ早いからですね、皆さんのお手元に届く日が来るんじゃなかろうかと、はい、期待してます。顔はなんか島アジっぽさもあるような。いやーちょっと写真撮っていいですかこれ？はい。で写真撮っていいっていうか、俺今日携帯俺忘れたんだ。携帯忘れたんだった。じゃあ早速こちらさばいて食べていきたいと思うんですけども、やっぱりこのお寿司屋さん仕様っていうのがあるぐらいなので、はい、お寿司が美味しいんですか？試してみていただければなと。
実際にお寿司屋さんですとか、鮮魚店の方に見ていただくと、やっぱりですね、こちらの方はかなり油も乗ってるんですけども、爽やかな味わいというか、さらっとした味わいで、料理人さんのその味付けとかの特徴が映えるというか、そういった仕様になってるのかなというご感想をいただいてまして、でこちらは逆にちょっとその魚自身の味わいが少し強めに出るような仕上がりになっていて、だから単体で食べる時には、もしかしたらこちらの方がお客さんによっては好まれるのかなという。意図してできたものじゃないんですね。もう偶然の産物みたいな感じでこういうふうに分けたっていう感じなんですか。そうですね、魚としては味わいは変わってくるかなっていうのは期待はしていたんですけども、実際食べてみると予想以上に味にこう反映されてたっていう、腕しい驚きといいますか。面白いですね。いや、なんかすげえワクワクする。さかなクンとは結構。そうですね、さかなクンが東京海洋大学の客員教授をされてまして、その縁がありまして、さかなクンがですね、私が勤めております館山市の海洋大学の研究施設に見えられるんですよ。でそこでちょっと、お知り合いになる機会がありまして、我々のその取り組みをご紹介したら、さかなクンがすごく興味を持ってくださって、もうすぐにですね、さかなクンがその近隣のその漁業者さんに大学で貝割り集めてるんですっていうのを言っていただいて、そしたらもうすぐ珍しい魚なんで状態のいい魚を集めるの結構苦労するかなと思ってたんですけども、入ったよって言ってすごいな、やっぱ集まってきて、いやもう絶大な影響力ですし、間違いなく年単位でさかなクンのおかげで研究早まってます。うわ縁とタイミングと持ってるんですよ。さかなクンが持ってるのをちょっとお裾分けいただいた感じですかね。何年ぐらいでできたんですか、この魚。これだからこの魚が実際できてきたのはもう始めて1年後ぐらいにはもうできてました。そんなに簡単にできちゃうんですか。いや、できないと思いますけどいろんなタイミングが重なってこうなったっていうですよね。こういうのって僕もう10年とか平気でかかるようなイメージがあったんですけど。そうですね、研究していてそれが実際に実用できるレベルまでっていうと、もう10年単位でっていうのは普通だと思います。でいろんな方々にご協力いただいてこうして今あるという。まさに夢味ですね。そうですね。わー、素晴らしい。じゃあですね、こちら早速さばいて食べてみてもよろしいでしょうか。はい、ぜひお願いします。じゃあ今日はこれちょっと尻尾切りました。お寿司屋さん仕様分かりやすいように。で両方ともこれ片身抜きします。で片身抜きして、お寿司屋さん仕様の方はお寿司、鮮魚店仕様の方はお刺身に、骨付きのもう片身は煮付けと塩焼き作っていきたいと思います。加熱して食べたりだとか結構するんですか。あんまり今まで知ったこと実はないんですが、社員がこそっとですね試してみて絶品だったって言ってたんで、食べたら美味しいんじゃないかなと期待はしてるんですけど。めっちゃうまそうですよ油の質がすごい気になる。さばいていく。これお寿司屋さん以外で食べた人さかなクンさんしかまだいないんですって。もうこの日のために撮っておいてくれたんですって。まあ嬉しい。下隠しにしてきました、味を。じゃあこちらまずお寿司屋さん仕様の方からですね。うわー、鱗の感じは貝割りってどういうとこだっけな。僕も貝割り好きなんですよ。好きなんですけどそんな売ってないんですよ。時期にもよるし、でみかん湾の方でもちょこちょこ上がるんですよ。でたまに1盛り500円とか結構お値打ちな価格で売ってるんですよね。知る人ぞ知る魚みたいな感じで。そういう時は僕本当にね個人的に買うんですよ、あの魚はね。うわー、でも貝割りっぽいのかな。鱗はね結構ありますね。分析しながらやっていただくの初めて。マジっすかすごい今から必要なことだなって思いますよ。天然の魚の漁獲高がもうほとんど下がってないですか、ほとんどの魚。自然界の魚はなかなかね天然物だけで扱うの難しくなってきてるんで、こうやって養殖の魚のコストをねどんどんカットして生産効率を上げるっていうのはねやっぱ今から必要ですよね。すごい人が横に寄るんだよな、よく考えたらエラも抜いてくださってる。ありがとうございます。じゃあ頭落としていきます。油すっごいこれ。は？何これ？油の量は結構多いんですが、またちょっと食べていただけるとまたこのギャップがあるというか、この魚体で面白いと思うんで、じゃあちょっと下ろしていきますね。ちょっと下から1本丁寧に丁寧に上に1本。お魚はさばいたりされるんですか？昔はさばいてたんですけど、手の温度が熱いみたいであっちゃがくなっちゃうと美味しくなくないですか？まあそうですね。まあ自分のさばいた魚すごいまずかったんで、二度とやらなくて
素早くさばかないとそうですよね、ダメですよね、魚は。はい、これが身ですね。めちゃくちゃ綺麗にサシが入ってますね。大型の島アジのような脂の乗りけど、小型の島アジここまで脂乗らないんですよ。大型の島アジをこうグーッとちっちゃくした感じそんな感じ。もう大人ですね。油の乗り方ももう大人ですし、このサイズになるまで卵からどのぐらいかかるんですか？これは1年半1年半ぐらいですね。ほう。ちょっとこっちが、鮮魚店用ですね。はい、こちらもまあ見た感じはそこまで入れ差はないんですがというところ味がですよね。で味がはい、じゃあこれが鮮魚店用ですね。油の乗りも若干やっぱ違うんですよね。 3% ぐらい違うってさっきおっしゃってました。はいはい。で、お寿司屋さん仕様の方をこっちを煮付けにします。税ゴム取っておきますね。ちゃんとこう税ゴムも立派についております。うん、よし、こんな感じ。これ煮付けていきます。煮付けは完全に初かもしれないですね。マジっすか。はい。で、この塩焼きですね。塩焼きの方ははいこちらの鮮魚店用の方でやっていきたいと思います。こっちの方が油の乗りがいいということなんで、炭火焼きで焼いて油を落としつつ焼いていきたいなと思います。ではこっちお寿司仕様の方ですね。まず腹骨をすいていきます。腹も熱いなぁ。鮮やかですね。ありがとうございます。さばきやすいです。めちゃくちゃに。ああ、よかったです。ものすごいさばきやすい。腹骨もね、こう結構島味とかは割と深く入ってるんですよね。なのでちょっと腹骨がね残っちゃうこともあるんですけど、これはすごく浅いのでスッと引けますね。貝割りと比べたらどうですか？貝割りに寄ってますね。どっちかというと。ああ、やっぱり貝割りみたい。違うんですね。僕も貝割りをこうやって3枚におろしたことあんまりないので、でもものすごくさばきやすいです。油もあるんでよく滑りますし、皮はどうやって引きましょうね。こう皆さん向いてます？あ、これでいけますね。ああ、綺麗。おお、こんな感じですね。綺麗。皮目も綺麗。ギンギンで。いやでもこんなに綺麗に残ってるの初めてぐらいです。マジっすか？いや僕これわかんないわ。わかんないって言うと、これ皮目だけ見せられて、はいなんでしょうって言われてもわかんないですね。逆に言うとわかんないっていうのが大正解ですよね。大正解。いない魚ですから。これはわからんわ。でもマアジですよこれ。マアジ寄りです。皮目は。面白い。じゃあ場所でやっぱりこう貝割りよりマアジよりっていうのがありますね。触っていただいてると感じるということですね。それはすごい興味深いですね。さばき慣れてる方だからこその感想ですよね。出てきますねこういうのは。鮮魚店さん仕様の方ですね。これ本当にさばきやすいんですよ。いきますよこう。ほら。すっごいさばきやすい。ここの腹骨すくところから楽。そんな感想を持っていただけるんだったらなんか売りにしたいです。そう、さばきやすいですよこれ。なんか今までお寿司屋さんとかさばきやすいねとかなかったですか？はい、言っていただくことですよね。めっちゃさばきやすいですよ。はい、こんな感じにおろし終わりました。一回酢を通しますね。大型の島味をキュッとした感じみたいなのを一応寿司職人さんと全く同じ。マジっすか？絶対使って絶対使ってなそれはい、そしたらお水にお酢を入れて酢水を作ります。みりんでしたすいません。お酢を入れます。やっぱ光り物なので少しねこうやってお酢に通してあげるとやっぱ生臭みがなくなってうまいです。で結構鱗が細かくてびっしりついてますんで、鱗きれいに取って皮引いてもどうしてもね多少こういう風に鱗が身についてる場合があります。今回も結構ねこう酢の中に鱗ありますよね。きれいにお酢の中で洗ってあげて仕上げるとこう生臭みも生臭みとかないと思うんだけど、光り物特有の青臭さとか鱗の残ったものも取れるかなと思います。油すごいっすね。そうですね。すごいですよ。出てきましたね。はい、美味しそう。あとはこれ食べるだけの状態となりました。これをどういった環境で養殖されてるんですか？貝割りが水深 200m に生息してるってことは結構深場で養殖してるんですか？マアジとアイノコにしてるんで、それもあって陸上の水槽でもこの魚飼育してるんですけども、そこまで深いところが好きっていうわけな魚じゃなくてですね、漁場がかなり特殊なところで飼ってまして、それ見たいんですけど、すっごく気になります。このように。うわー、波やばないですかこれ？
特にこの冬場はですね、沖からの風が結構強く入ってきまして、かなりの頻度でこれ強い風が吹いてる。で、潮通しもかなりいい漁場になってまして、陸からは近いですね。あ、そうですね、陸からは近いんですけども、風向きですよね。ここちょうど北側が空いてる湾になってるんですけども、この季節っていうのは結構その北寄りの風が強く吹くので、もうかなりの割合でこれぐらいの波は立つという漁場の。すげえ。いけすまで到達できない日っていうのもあるんじゃないですか。そうですね、自動で餌をまいてくれる機械も導入して、でもちろんその行ける日はもう必ず行って魚の様子を見ながらっていう。大体このいけすにどんぐらいいるんですか、魚が。5000弱、おかげさまでかなり潮通しのいいところで飼ってるんで、元気に泳ぎ回ったおかげかどうかはまだこれから調べないと分かんないんですが、いけすに出す前と出した後で味わいというか大きく変わったっていうのは社員も言ってますし、はい、生ぬるい環境で育った子たちじゃなさそうですね。これも運が良かったと言っていいと思うんですが、すごいですね。だからいろんな奇跡が重なってますね。そうですね。そしたらじゃあ煮付けから作っていきますね。じゃあ最初、でもね、匂いは天然っていう感じの魚の匂いじゃない。でも養殖臭いわけではない。多分めっちゃうまいですよ、煮付け。まずお酒入れます。みりんも入れます。お酒とみりんですね。今日生姜とか入れません。シンプルに、そんなにお砂糖も入れません。みりん入ってますんでね。こんなもんでいいです。で少し水も入れます。ここちょっとね、1個ねこう入れると煮つけて食べるときにコロッとこう取れるんですよ。これ取っかかりができるじゃないですか。食べやすくなるんですよね。一手間でだいぶ違います。こんな感じに煮ていきましょう。さあどう変化していく？お醤油も垂らしましょう。お醤油。うわー、いい匂いしてきた。美味しそうだ。自分がこう研究で作った魚って食べ物として見えないところがあるんですけど、普通に美味しそうです。食べ物として。そうか、見え方が違うか。そうですね。こんな感じでもうちょっと火が入ったら OK ですね。そしたら次は塩焼きですね。今日は炭火焼きでいきます。ちなみにこの夢味炭火焼きは初めてですか？初めてですね。もちろん初めてです。知らないうちにこそっと社員がやってなければ。炭火で焼いてなかったら、はい、ちょっとお酒塗ります。お酒塗って表面に今日はピンクソルトですね。今日は炭火を用意しましたので炭火で焼いていきます。もう焼かれてるのも初めて初めてですね。初めてです、はい、純粋に食べるのを目的にこう魚を取り上げるってことはないので、界隈を養殖しようと思ってたわけなんですけど、先生、油がすごいですこれ。すごいですね。完全待ちます。これ3枚ぐらい油出るわ。これはいい魚だ。すごいですね。すごいよこれ。ジュクジュクいってるもん。ちょっとこれ外でやりますね。これはね。火災警報が発令しました。このスタジオで初でございます。はい。すみません。うちの子が素晴らしいことですから。ちゃんと警備会社さんは来ないように迷惑がかからないようにしましたので大丈夫です。ちゃんと機能するんですね。安心しました。逆になんかありがとうございます。はい、これで夢味の炭火焼きの完成ですね。程よく油が落ちていい感じですね。でこちらが煮付けですね。夢味の煮付け、形はしっかり残りますね。煮崩れしにくい。これはうまいわ。はい、これが夢味の煮付け。では次は、握りとお刺身を作っていきましょう。炊きたての新米でございます。ミツカンさんの特級寿司酢を使っていきます。今日は赤シャリでいきたいと思います。やっぱ赤が合いますか？赤が合うっていうご感想をいただくこともあるので、こんだけ脂乗ってると赤シャリうまいでしょうね。これ僕が育ててるわさびです。安曇野の方でね、畑で育ててます。すごい。この魚はこのわさびが合うと思うんだな。では握っていきたいと思いますよ。こちらがお寿司屋さん仕様の方ですね。ではまず半分に割っていきますね。お節と目節を分けていきます。
お寿司のネタ用に切り込んでいきます。柔らかい。大ぶりにこのぐらい贅沢に切っていきましょうね。で軽く筋を入れておきます。ちなみにこれ今ちょうど丸1日ぐらいです。水揚げしてから1日ぐらい、はい、1日寝かした状態ですね。柔らかくていい感じですよ。寿司にするときは背中の方、もしこれちょっと大きめに切ったんですけど、もう少し薄く切れば3貫取れるかな。腹の方が2貫取れるんで、片身で5貫ぐらい取れるかなと思います。お寿司って難しいイメージじゃないですか、はい、このエンボス手袋するとくっつかないですよ、絶対に。あ、衛生的にもいいですし、これはね、いいですね、いいですよ。はい、ここちょっと空気入れて、返して脇締めて軽く握っていくと、空気を入れる感じで、はい、素晴らしい。お寿司屋さん用のお腹の方ですね。こっちはお刺身にしましょう。どう違うのか。次こちらが鮮魚仕様ですね。鮮魚仕様の方が若干さっぱりしてるかとは思うかなと思うんすけど、そうでもねえな。いや、見た感じだけじゃちょっと分かりづらい。じゃあお刺身でいきますね。はい、食べてみて。少しこう薄めにお刺身なんで、このぐらいに切っていきましょうか。で頭、お頭ちょっと真ん中に置きまして、はい、これで夢味のお寿司とお刺身の完成。はい、じゃあ完成。いただきます。できました。いやー、素晴らしい。ただただ美味しそうなんですけど、やっぱりこう自分が作った魚がこうやってこう目の前に調理されていると、なんか不思議な感覚でもありますね。ついにここまで来ましたね。そうですね、ちょっと感慨深いものがありますね。僕ちょっとお刺身食べ比べたいです。はい、ぜひぜひ。一番敏感な時に、今日はお飲み物こちらでやっていきたいと思います。じゃん、茶色いやつ。ありがとうございます。お疲れ様です。よーし。うわ、めっちゃ楽しみだし、なんて貴重な経験なんだろう。俺の人生どこでこうなったんだろうか。今冷静にふわっと考えたら、どえらい瞬間に立ち会ってるなっていうことに気づいてしまいましたよ。結構マジで泣きそうです、僕今。感極まってやってきてよかったなって感じっすね。もう、いや、もうこんな風に言っていただけるともうよく上ですよね。はい、じゃあいただきます。鮮魚の方のこちらのお刺身からいただきます。はい、背中の方いただいてもよろしいですか。もちろんです。わさびつけすぎると風味が飛んじゃいますんで、わさびちょっとなんで乗せたんだろう。やっぱ手震える。これいろんなメディアさんも名前なんですかとか取り上げてくださいとか結構、そうですね、はい、まあ本当に聞かれます。それを今日この日まで待っててくれたみたいなんですよ。嬉しい。じゃあまずこちらお刺身の方いただきます。どうでしょう。怖い。うまっ。よかった、びっくりした。何この魚。今までにない養殖魚ですね。口の中に入れた瞬間にまず油の甘みがふわっときますね。余韻、これ天然魚っぽいっすね。ありがとうございます。そう言っていただけると本当に後味がすごくいいですね。すっきりしてて、ありがとうございます。いい意味でちょこっとした渋みみたいなのが口の中に残って、ただただ油が乗ってるだけの魚じゃないなっていう、そういう後味がありますね。うまい。これ鮮魚の方ですもんね。鮮魚の方のお腹の方いただいてもいいですか。はい、ちょっとそのままでいいですか。何もつけずにいただきます。なるほどね。身質はねかなり柔らかめです。で一見僕ね島味かなとは思ったんですよ。さばいてる時とか身の感じとか、島味とはまた似てるんですけど、ちょっと違いますね。油がくどくないぞこれ。なんで養殖のアジとかって、このぐらい油乗ってるのもいるんですけど、結構ね脂っこいっていう個体が多いんですよ、養殖のアジって。これは全然残んない。やっぱこれは貝割りを掛け合わせてるからこうなるんですか。はい、それが一番大きいかなというふうに期待してるんですけども、漁場の効果とか餌も含めて飼い方も全てがこう合わさって今の味にはなってるかなと思います。
身質がすっごい繊細ですね。やっぱ魚体がちっちゃいんで、きめ細かい。でも脂の乗りは素晴らしい。そしてくどくなくて香り豊か。夢のような味持ってきちゃいましたね。ありがとうございます。これマジお世辞抜きでうまいぞ。これが将来的にね、1尾1000円以下とかで出回るようになったら、これはもう銅像は立てましょう。先生もちょっと召し上がってください。僕ばっか食べちゃいまして。貝割りっぽさはどうですか？貝割りの刺身、もう少し歯ごたえがあったような気がしたんですけど、そうですね。貝割りの良さは、多分一部的にこう反映されてるわけじゃなくて、全体的にこのなんだろうな、貝割りの良さが出てる気がします。で、油の乗りもやっぱこの貝割りならではのこのさっぱりとした油なんだろうなとは思いますね。じゃあちょっと私もどうぞどうぞ。せっかくなんで、美味しいですね。お酢でこうちょっとくぐらせたじゃないですか。初めての感じです、味わいとしては。そうなんですはい、いいですね。さっぱりしてて、で魚のこう味もしっかりしますし、そうキリッとしますよね。はいはい、なんか新しい食べ方で。青臭みがないです。正直光り物なので、もうちょっと青臭さが出るのかなと思ったんですけど、全くないので、酢洗いしてももちろんいいんですけど、塩水で軽く洗って、仕上げとかでもいいと思います。で、油臭みもない。あと養殖業自体も、昔に比べてクオリティは上がってはきているので、そういった意味でもタイミングとしては結構良かったかもしれないなと思ってます。はい、お寿司の方のお刺身の方もいただきますね。これ餌が違うんですもんね。はい、全然違うぞ。身質も違う。もっちりしてますね。より油がさっぱりしてる。食べやすい。油はしっかり乗りつつも結構その爽やかというか、全然違いますよ。はい、そういうふうにご意見いただいてますね。うまー、こっちめっちゃうまい。びっくりした。うわ、なんかこう口の中に残る最後のこのイノシン酸っていうんですか、この舌ベラのこの横に残ってるこの旨味の余韻がすごい、めっちゃうまいですわ先生。これお酢で締めるのにこっちの方が合ってる気がしますね。はい、ここまで違うんですか？僕は正直今日お酢で締めていただいたことによってお酢にすごい合うなっていうのは分かりました。で、旨味の余韻がこっちが長い。確かにこう旨味がこうずっと持続する感じがありますよね。餌のコントロールだけでここまでいけちゃうんですか？1個言っちゃうとこっちの方がかなりお高いです。やっぱそうですよね。はい、いいのかな、正直言って。こっちの方がうまいです。はいはい、どっちも好きですけど、これが通年通してこのクオリティが維持できるんですか？実は1個この魚の今までこう言ってなかった特徴がありまして、この子たちって自分たちで繁殖できない、繁殖能力がないんですよ。なのでいわゆるその産卵期の後に痩せちゃうとかってことがないんで、1年通してあまりこう味が変わらずにご提供できる。革命だこれは。すごいことよこれ。逆にその、養殖だからできる魚っていうのは、我々もちょっと目指したいところではあるので。例えばいけすからこの子たちが逃げちゃいましたと。で、この子たちが自然界にいる貝割りとかマアジとかシマアジとかと交配しちゃうってことはないわけですよね。そうですね。自分たちの卵は全く作らないっていうことをもう確かめてますので、それは起きないですね。一つ大きいこう柱としては、もちろん出さないためにしっかりと管理はするんですが、万が一出てしまった場合でも最小限に影響は抑えるということを念頭には置いて。すげえわ。ちょっとお寿司いただきますか？はい、ぜひぜひ。ちょっと醤油でいこうと思ったんですけど、すだちをちょっとかけるぐらいにしましょう。すだち塩でいただきましょう。いただきます。いただきます。めちゃくちゃうまいわ。美味しい。っていうか私初めて食べましたね、寿司。マジっすか？はい、美味しいですね、お寿司。美味しい。油の綺麗さなんですよ、これ。養殖の魚ってどうしても養殖の油の魚の匂いっていうのはね、出ちゃうんですよ。特にこの1日今寝かしますもんね。養殖の魚も寝かすとやっぱ匂い出てくるんですよ。この寝かした時にこの臭さが出ずに旨味がこんだけ出るってすごいんですよね。天然の魚みたい。うちの社員がちゃんと締めて処理をして
くれたのをこう今日お持ちしてるんで、処理も完璧ですこれ。あよかったです。喜ぶと思います。塩でよかったかもしれないですね。そうなんですよ。ここからは未知の領域です。未知、完全に未知ですね。はい。焼きと煮付け。じゃあまずはこちらのセコムの発動したはい塩焼きの方からいきますか。そうですね。これすごいわ。身離れもいいですねこれ。皮もいいですね。うまそう。でも油あんだけ落としたはずなのに、まだまだある、臭くないですね。洋食の匂いしない。いただきます。うまいですよ。ちょっとレモンかけてみよう。いやめっちゃうまいですよ。けどこれ何に近いんだろう。このサイズ感でこういった脂乗りする魚ってそもそもそんなにないと思うんで。いない。焼いたら一気にまた雰囲気が変わりましたね。初めて食べましたけど衝撃です。この身を焼くとこんな感じになるんだっていう変化がすごすぎてちょっと頭がついてきてなかったですね。食べやすいですね。油が落ちて、でも油やっぱくどくないわ、焼いても。で皮めっちゃうまいですね。皮いいですね。めちゃくちゃ美味しい。でちょっとレモンとか絞ってあげるとまた美味しくなった。焼くとねこう繊維を結構感じるようになりましたね。いいことですよ、いい意味で。でも貝割りなんだろうな、これ特徴は。養殖された貝割りっていうものも世の中にはないと思うので。そうですね、天然と養殖っていう違いも結構大きいと思うんですよ。この魚は最終的にどのぐらいの価格で販売を目標にしてるんですか？一般的にこう言われている味系の魚の価格とはやっぱちょっと一線を画すというか、我々にとってもチャレンジングなところではあったんですけども、なんかそう言っていただけるとすごく勇気づけられます。意外とでもお値打ちでびっくりしました。あ、そうですか。びっくりしました。最後煮付けの方これ一番期待してます。いやこれ美味しそうですよね。これ見た目すごい綺麗。これはうまいと思います。貝割りがもう煮付けが抜群に美味しい魚なんで、でね、身離れがすごくいい。本当に食べやすい魚ですね。夢味の煮付けいただきます。めちゃくちゃうまい。いや煮付け美味しいですね。激うまです。これふわっふわ。これ煮付けに最高の密室です。いや今日本当やっていただいてよかったな。これ煮付け新発見ですこれ。これぜひ学生さんにも食べさせてあげてほしい。これそうですね。夢味の油が甘辛いこの煮付けのタレと相性すごくいいです。これ身が硬くなりませんね、この魚はね。そうですね、すごく柔らかくて食べやすいですね。食べやすい、柔らかいんだけど身崩れも少なくて身離れもいい完璧の魚ですね。これお子さん大好きだと思います。魚臭さもないんでね、皆さんにこうお気軽に楽しんでいただく価格帯っていうのは多分難しいんですよ、今現状だと、こっちだったらそこも目指せる形になるんで、両方ともやっぱり進めていくっていうのは。なるほどね。大衆向けとお店屋さん向けってことですね。いやでもこれが大衆魚になったらすごいことです。まだ実はですね、全部で今年作れたのが1万5000尾ぐらい。ただやっぱり本当にこう養殖魚として皆さんに召し上がっていただくってことを考えると、桁が1つ2つこう上げていかないと行き渡らない。でそのためには少しずつその魚のぶどまりですとか成長ですとか、あとこういったどういった餌がいいのかとか、そこら辺も今全て一つずつ一つずつこう最適化しながら進めているので、逆に言うと、まだまだ磨かれる余地が残っている魚ともいるんですけど、今養殖されている魚って品種改良というか、育種って呼ばれるんですけど、例えばマダイなんかですと天然魚の、成長が倍以上早いですよ。実は養殖魚のマダイでもそうなんですよ。で今我々が作ってるこの魚っていうのはそのあたり全く手つかずなんで、あとはよりこう私たちが与える魚用のご飯を効率よく身にしてくれて、肉ものって成長も早い魚っていうのは目指していくこう一つのゴールなので。そんなお話ありがとうございます。ありがとうございます。いろんな貴重な経験もありがとうございます。本当にいい経験ができました。今更ですけど自分が作った魚にまた自信が持てました。もう本当にこれは自信持って世に送り出してもありがとうございます。いい魚だなといただけると本当に僕は思いました。来させていただいた甲斐があったなと。ありがとうございます、魚屋さんで見れる日を楽しみに待っております。一日も早くそうなるように頑張ってやっていきたいなと
いつぐらいの時期に？そうですね、最初は数限られてしまうんですけども、テスト販売っていう形で年末年始、来月からですね、12月から少しずつ出していくという形になります。で、本格的には来年度以降になるかなという予定でいます。たくさん作って少しでも皆さんのお手元に届くように頑張って開発していきます。ありがとうございます。というわけでね、今日はすごい魚を作った大先生に来ていただきました。ありがとうございます。引き続きまた何かありましたらよろしくお願いします。こちらこそ、はい、よろしくお願いします。ありがとうございます。というわけで今日ご視聴ありがとうございました。バイバイ。